皆さん、おはようございます。こんにちは。こんばんは。北野日向子です。はい。ということでね、こちらの動画が、ちょっと久しぶりの動画になっているんですが、皆さんお気づきですかね。5月の半ばぐらいですかね。乃木坂を卒業してから、こう、ありがたいことのお仕事をこう続いて、一生懸命やっていたんですけど、3月のダリとガラが終わってから、仕事の休憩が入りまして、気分を一転したいなと思い、毛先が傷んでたところを15センチほど切り、髪色もね、明るくしたんですけど、人生で初めて全頭ブリーチをしたんですね。前髪から全部の髪の毛を、髪の色を抜くっていうことを初めてやったんですけど、そこから、色をのせて、何年を色入れたかな、ブラウンともう一色なんとかとチョコ系をちょっと足しましたみたいな、レヴィンの中野さんにお願いしまして、1週間以上経っているのでだいぶ色が抜けちゃったんですけど、ブリーチしてるのでシャンプーをするたびに髪色がこう抜けていくんですよ。なので最近はカラーシャンプーって言って、髪の毛の色をこうなんて保つというか、ブラウンを使っているんですけど、泡モコモコにした状態で10分ぐらい放置して、でもどうしてもやっぱ日に日に明るくなってしまうというね。でも新鮮な感じで、これから夏ですし、気分を改めて髪が明るくしてみました。はい、ということで今回はですね、部分メイクをしていきたいなと思うんですけど、ベースメイクと眉毛をこう描き終わっていて、あとまつ毛をビューラーで上げてきてるんですけど、ダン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 キーダンキーホーテー、あ、ここじゃない、歌いたいのジャングルだーのとこ歌いたかったんだけど、かなり有名なドンキホーテさんで、アイメイクのメイク用品とチークを買ってきましたので、今日はそのポイントメイクを、ドンキホーテメイク用品縛りでメイクしていきたいなと思います。ということで、ここからやっていきたいなと思うんですけど、まずね、この可愛いね、アイシャドウを買ったんですよ。でもちょっとなんて読むかわからないんだけど、こちらのカイガアイシャドウパレット03ピアノを弾く少女たちというね、見えますかね。これね、6種類ぐらいの絵画がありまして、絵画的に一番好きだったのは空の風景が描いてある絵画がありまして、見た目はそれが良かったんですけど、やっぱりね、実用性のありそうな色が揃ったこのアイシャドウパレットにしてみたんですけど、人生で多分これ3つ目くらいなんですよ、買ったの。あ、4つ目だ、4つ目です。冒険しないというか、普段通りの顔を見て安心するタイプなので、初めて自分でこう挑戦する感じにしたんですけど、上のこの黄色いラメラメがね、テスターみたいなやつでやったんですけど、キラキラが可愛くてですね、惹かれました。早速アイシャドウを塗っていきたいなと思うんでね、これ買ったんですよ、ドンキホーテで。こういうセットが売ってて、アイシャドウは筆を使って塗るんですけど、眉毛を眉毛ブラシで取って塗るとかあんまりしないので、どうやって使っていいかブラシは買ってみたものの、ちょっとわからないんで、今回はこのチークブラシっぽいやつと、ラメをのせるため用のなんかアイシャドウブラシみたいなの、この2本を使っていきたいんですけど、使い方をよく調べて今後に生かしていきたいなと思います。じゃあまず、はじめにアイシャドウ塗っていきます。こんなに塗ってもずっとこんぐらいの色だから、かわいい。こちらですね、キワキワに塗るような感じですかね。このここですかね、これなんですけど、キラキラ、ピンクと思いきやピンクじゃない、この色をのせてるんですけどね。あ、ゴールド、え、うん、違いがわからない迷っちゃうな。髪色に合わせていきますか。髪色に合わせていこうかな。ベースにこちらのピンクを塗っていきたいと思いますね。濡れてんのかな。でもこれ塗ったらこれ見えないのかな。でも一緒に入ってるからそんなことないですよね。どれ塗っても相性いいですよって言って6色入れてるんですね。そうですね、強気なパレットってことですね強気じゃなかったら2色ぐらいにします。ベースを塗ったんで、続いてはこのオレンジ色っぽい、なんていうの、ブラウンですか、オレンジですか、テラコッタ、テラコッタ、テラコッタ結構色つくのかな。あ、すごいつく。あ、かわいい。すごい発色いいですね。発色がいいですちょっとしか取ってないのに発色いいですね。節約にもなりますよ。だって筆にちょっとしか取ってないのにこんなに発色ってことは。アイシャドウって全然減らなくないですか。減らないです。これ違う、人生で。ありがとう。それこそ一番最初に買ったのはもうないんですけど、うん、2個目に買ったのとかももう5年ぐらい経つんですけど、うん、どうする、使ってていいんですか。賞味期限は回答から1年って言いますね。えっ、メイク用品、うん、パンツみたいですね。1年1回全特会みたいな金が発生するわけではないですよね。怖すぎてもう家のやつ全部捨てたい。5年は捨てた方がいいかもしれないメイクさんとかどうしてるんですかね。メイクさんは使い切るんですか。使い切るんですかね。じゃあ、なりました。
顔二重の幅を塗りました。今上まぶたにはこのテラコッタ塗ったんですけど、このブラウンを下まぶたに塗っていきます。それこそニオナとかめっちゃメイク用品持ってるけど、うん、知ってんのかな、どれくらいで買い替えるみたいな。どうなんですかね。化粧水だと開けてから3ヶ月、乳液美容液は半年、洗顔クレンジングは3ヶ月から1年らしい。クレンジング逆に1ヶ月でなくなる。確かに。パウダーファンデーションが一番長くて使用期限1年から2年。2年も使えるんだ。らしいです。マスカラ、アイライナー、リップグロス、化粧下地は3ヶ月から半年。あれかな、直接肌に行くから、うん、水分とか油分が多めのものがやっぱ短いのかもですね。でもマスカラとか確かに3ヶ月でもカピカピになるもんね、うん、だってじゃあラメはちょっと1回置いといて、続いてアイラインを引きたいんですけど、ラブライナーのディキッドのアイライナー R4 ブラウンですね。こちらブラックをいつもお仕事で使ってるんですけど、アイシャドウの色とかいつもと変えてみたんで、ちょっと優しめのブラウンにしてみました。あ、でも結構濃い。ブラウンに見えるかな、これ。描いてる。あー落ちないよ、大変。落ちないってことですね、それだけ。やばいよ、この後ずっと撮影目ある、ここに。まずいよ。こちらでアイライン引きたいんですけど、お仕事終わってはちゃんとこうこの辺のまつげの間も埋めるんですけど、そうするとねちょっと目力が出すぎちゃってオフ感がちょっと減っちゃうんで、目尻を1センチちょっとぐらい引くぐらいにします。引いてみないと1センチかどうかわかんないんで、ちょっと引いてみます。あ、1センチ以上引いてますね、これ。見えますかね、こっち引いてないね、こっち引いてない。やっぱ黒よりかは柔らかい印象ですね。いつも YouTube でも黒引いてたから、うんうん、いつもと違うかもしれない。こんな感じですかね。なんか垂れ目だからね、あんま垂れたくないんですけどね、まっすぐ引くとどうしても垂れちゃう。目尻アイラインどうしますみたいな言われて、跳ね上げるのは嫌なんですよ。跳ね上げないでまっすぐ引いてくださいって言うと、大体ねまっすぐ引くとさ垂れてくから、どうしてもこうなっちゃうんですけど、って方のやつ、先にラメいきます。いつもアイシャドウ塗ってまつげ上げてアイライン引いてラメ塗ってマスカラの順番でメイクしてるんですけど、ラメはねこちらのゴールドっぽかったやつに塗っていきます。見えるかな、こんな感じ。新しくていい大人女子って感じ。メイクよく詳しいです。塗った感じゴールドだから黄みが強いんですよね。でもやっぱそれがこの夏ちょっと一味違うんじゃないみたいなね。うん、緊縮してます。髪色何に見えてるんだろう。結構キンキンになってますよ。黄色っぽい、なんでイエローベージュみたいな。イエローベージュ。でも初めてブリーチしたんですけど、初めてって薄く抜ける、うん、もうめっちゃ黄色っぽく抜けるっていうじゃないですか、うん、それまでもカラーで赤とかピンクとかせずに緑っぽくいい感じで、うん、その黄色く抜けるようにしてたんですけど、うん、なんと私の毛の質がオレンジ味が強いみたいな、メラニンのオレンジが強いみたいな。そうなの。煉獄さんになったんですよ。ちょっと待って、見せたい。グラデーションになってる。ほんとリアル煉獄さんで。痛くなかったですか、ブリーチ。全く痛くなくて、痛いのが当たり前っぽくて、うん、ブリーチって、うん、燃える痛みになったらもう水ぶくれができちゃうから、そしたらもうなんかやめた方がいいので、うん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 、ちょっと熱いなくらいの痛みはやっぱりあるって言われて、でも私全くなくて、なんでないんですかって言ったら、特別なんだよってレビーの中野さんが言ってました。やっぱ技術なんですかね、やる人の技術と、あとやっぱ使ってる薬なんじゃないですか、ね、あ、だってブリーチしても全然痛んでなさそうですもんね。もう全く。かな、こんな感じですね。買ったかな、うん、あ、かわいい。下まぶたはラメ入れない、ラメこっちとかも入れないか、うん、少し、うんうん、おしゃれジュリアだな、ね、聞いてね、メイクも覚えていこうかな、うん、じゃん、うん、涙袋を強調するとき、こういう顔しません？わかります？やりすぎ、やりすぎ？強調されてるのかもちょっと定かじゃない。それより表情の気になる。表情が気になっちゃって。勝ってる喉に。なんか、なんか勝ってる。なんか勝ってるよね。気をつけないと。ね、この目が気になってもう集中できんの。落とします、一回。じゃあマスカラを塗っていきます。はい、はい、フラミンゴさんがモデルをしているメイベリンニューヨーク
ですね。01ブラックですね。メイクさんにボリュームと長さを一緒に出すようなマスカラってなんかおすすめありますか？3人ぐらい聞いたことあるんですけど、みんな言ってました。ブラシの形状がもっさり取るタイプなんで、もっさりもっさりに塗っていきたいと思います。じゃん、簡単かな。やっぱまつげ落とすときはちゃんとリムーバー使うんですけど、結構簡単に落ちるんですよね。怖いぐらい落ちる。もうちょっとつけてまばたき3回くらいしたら、うん、ここにびっちりつくから、なんか落ちにくいイメージがありました、メイビリンって。あ、落ちない分固めるときのポイントとかってあるんですか？こうやって塗ったらやっぱついちゃうから、うん、先端でちょっと触れるか触れないかのとこでこうやって、あ、なるほどね、この辺にあんだねっていうのを確認してから、こう撫でる感じで、こんな感じですかね。続いてテリーペラピュアブラッシュドサンシャインチーク02ミルクティーコーラル。これめちゃめちゃ種類あったんですよ。6種類ぐらいかな、スタでこういっぱい塗ったんですけど、本当に近しい、もうビビたるさ、ちょっとオレンジが濃いかちょっとピンクが濃いかの差で、ポシタルト崩壊同期で一人あ、もうわかんないってなって、ちょっと分かりにくいかもしれない。だよ。じゃあこれほっぺた塗っていきます。今までチークはね、どこに塗っていくか分かんないんですけど、塗った方が分かる。こっち塗った方、こっち塗ってない方。何してんだよってな。それにつきすぎた粉がこのままいくと、この辺に全部チークの粉がつくから、こうティッシュの上で落とすよね、取るじゃないかな、ね、ここを犠牲にしながら。あ、めっちゃ可愛い、いい色ですね。ピンクでもオレンジでもない絶妙な色。最後にリップクリームを塗っていきたいと思うんですけど、リカフロッシュさんのジューシーリップティント01オランジェットって言ってね、リカフロッシュ人気色って調べたんですよ。イエベの中のナンバーワンを買ってきました。こんな感じなんですけど、ちょっと濃いのかな、いいのかな、濃いめの方が可愛い。歯磨きしてきて歯磨き粉がだいぶ終盤で、今やったらオープニングからも気になっちゃいますね、みんな。口入れが薄いんだけど山がすごいから迷っちゃうね、いつも。ちょっと過ぎた、どうだ。何の顔。アイメイクとチークとリップをしてみたんですけど、こんな感じですね。ちょっといつもと雰囲気違うんじゃないですかね。まあね、髪色も変えたし、ちょっとメイクもここいらで変えてみようかなっていうね、そういう感じなんですけど、いかがでしたかね。でもね、あのメイク品を一人で買うなんてことはまず3年に一度ぐらいしかないんですよ、私の中で。でもやっぱりこうやって YouTube を始めたことによって、ありがたくね、キーちゃんが使ってるメイク用品教えてとか、最近のお気に入りのリップはどんな色とか、そういうの聞いてくれて、そうやってこうアプローチをかけてもらうと、自分でも、あ、なるほどね、こういう色が出てるから、私はじゃあこの中だったらこれかなみたいな選択したのをファンの方に教えたりすると、みんな真似してくれたり、私も同じの使ってるとか言ってくれるんで、 YouTube を始めたからこそメイクのこととかも結構知れたり、自分でもねメイク探しに行けるので、やっぱり皆さんのねアプローチありきで私自身が成り立ってるなと本当に思っています。ということで、今回は、ドンキホーテでポイントメイクを紹介してみたんですけど、全部ねドンキホーテさんの方で売っているので、ぜひ皆さんチェックしてお揃いのメイク用品買ってみてください。はい、ということで、チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。また次の動画で会いましょう。バイバーイ。